毎度お世話になります窓川関でございます。こちら丸亀製麺はございませんが、香川県丸亀市丸亀港でございます。今回は瀬戸内海に浮かぶ塩涌諸島、その中でも中心の島である本島へフェリーに乗って日帰りクルージングでございます。今回のフェリー運賃はなんと無料でございます。丸亀市では離島の観光振興、地域活性化のため、毎月20日に丸亀市航路運賃無料デーを実施しております。今回はこの無料デーにあやかりまして、香川県民でもめったに訪れない離島、普段は瀬戸大橋から眺めるだけの本島へ出かけてまいります。なおこの無料デー、年度を区切って実施される施策でございます。令和8年度以降の実施は未確定でございます。詳しくは丸亀市観光協会さんでご確認ください。今回は10時40分発、車の積載も可能なフェリーにて島へ向かいます。ただし運賃無料の対象は旅客のみでございます。乗船前にチケット売り場で往復の無料券を受け取ります。今回は1070円分が無料でございます。無料券を受け取った後はいよいよ乗船でございます。本日乗船する船は本島汽船本島丸でございます。特にボーディングブリッジ等はございませんので、車両後半を歩き船内へ向かいます。本島丸総トン数は398トン、全長は約50メートル、49.9 メートルでございます。エアコンが効いた客席は1階と2階にございます。階段を上り2階客席へ向かいます。客席を見ますと、失礼ながら想像していたよりもかなり綺麗で整備されております。客室内はソファーシート並びに、いわゆる高速バス程度のモケットシートが並んでおります。3階フェリー後ろ寄りのデッキに上がってまいりました。10時40分出港でございます。出港後は丸亀城など丸亀市街地を背に進み、遠くにはこんぴらさんが鎮座する象頭山が見えてまいります。その後は瀬戸大橋にほぼ平行に進みながら本島へ向かいます。これより約30分の船の旅クルージングでございます。このまま船からの景色をお送りいたします。どうぞ最後までご覧ください。
丸亀港より約30分、本島泊港へ到着でございます。本島には私が全制覇を目指している国の伝統的建造物群保存地区、笠島町並保存地区がございます。丸亀市本島は風光明媚なだけではなく、シワク水軍より始まる美山瀬戸の歴史を感じる島でございます。今回利用した丸亀市航路運賃無料デーにつきまして注意事項でございます。本来の利用者、島民に迷惑をかけないことが大前提でございます。合わせまして20日が土日祝日と重なりますと、利用者が多数に上ることが予想されます。実際私が利用した9月20日土曜日は、帰りの便本島発14時15分の旅客船は定員60名がいっぱいとなり、積み残しが発生しておりました。日によっては臨時便等もあるようでございますが、計画的なご利用をお勧めいたします。ここまで丸亀市本島へのクルーズ動画をご覧いただきありがとうございました。またお願いいたします。